どうしたの、メイ先輩。少し調子悪そうね。ああ、いや、大したことないんだ。少しだけ足の調子がな。怪我ですか？そういう時はすぐに病院に行くのが合理的です。別にどこも悪くない。ちょっと疲れが残ってるだけだ。さてはストレッチを怠りましたね。そうなの？あれだけの運動量なのだからしっかりやらないとダメじゃない。セルフケアはスクールアイドルとしても必須のタスクなのではないですか？分かってるんだけどさ。これじゃどっちが先輩なんだか。そうだ、四季先輩にマッサージしてもらったらいいじゃない。それです。四季先輩なら何か良い器具をお持ちかもしれません。ああ、いや、確かに四季はマッサージをしたがるんだけどさ、さすがにそこまで甘えるのはな。ふん、まあそうよね。たまにしてもらってるくらいだ。してもらってるじゃない。本当にたまになんだ。そうだ、夏美はどうなんだ。まさか妹に甘えていないだろうな。確かに姉者はよく練習後に痛そうにしていますね。まったく、筋肉疲労の放置は合理的ではないのに。じゃあやっぱり泊まりがマッサージしているの？私としてはそうしたいのですが。したいんだ。姉者にこういうことはしっかりマニーをいただきなさいと怒られてしまいました。マニー？まあ夏美らしいな。ただその後、姉者は私にマニーを払ってマッサージを受けることになりまして。結局やってるじゃない。私が独自に編み出した効率最優先マッサージに悲鳴を上げて喜んでいました。それ本当に喜んでたの？ただ痛かっただけじゃない？夏美、同情するぜ。ラブライブスーパースターゆいちょ放課後放送局イエラジ。皆さんこんにちは。ゆいが丘女子高等学校スクールアイドル、リエラ鬼塚とマリ役、さくちゃんこと坂倉さくらです。ウィーンマルガレーテ役、ゆいなことゆいなです。ヨネメメイ役、ヤブちゃんことヤブシマアカネです。スクールアイドルリエラとして私を叶える少女たちのストーリー、それがラブライブスーパースター。この番組はそんなラブライブスーパースターのことをたくさんの人に知ってもらうために、リエラのメンバーが全力で頑張るスクールアイドルウェブラジオです。はい、まずは今週の土曜日、日曜日、2月10日11日に武蔵野の森総合スポーツプラザメインアリーナでラブライブスーパースターリエラフィフスラブライブトゥインクルトライアングル東京公演を開催させていただきます。やっ、どうですか皆さん、なんか意気込みありますか？あー、もう燃えちゃうんだからね。雑か。はい、ちょっとじゃあみんなでね、燃えていきましょう。燃えちゃおうね。冬なんて関係ないからね。ね、もう一緒に体感温度15度ぐらい上げていきましょう。よろしくお願いします皆さん。はい、みんなね、ぜひ一緒にライブを楽しんでいただければなと思います。はい、お願いします。はい、それでは皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。ラブライブスーパースター、ゆいじょ放課後放送局、リエラジ、レッツスーパースタート。ラブライブスーパースター、ゆいじょ放課後放送局、リエラジ。皆さんからのお便りを紹介するゆいが丘女子高等学校投書箱のコーナー、せーの、投書箱。それではメールをご紹介しましょう。はい、リエラジネームクアンタさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。先日放送された週刊ナイナイミュージック見ましたよ。はい、ありがとう。スタジオトークのコーナーではさゆりん、なこちゃん、のんちゃん、えもりん、ゆいなちゃんが出演していましたね。普段聞けないような衣装に関するお話が聞けたり、懐かしい衣装などがたくさん見られてすごく楽しかったです。そしてシェキラの披露も素晴らしかったです。スタジオで話されていた学年ごとに少しずつ違った衣装にも注目しながら、
リエラちゃんの魅力を全国に届けと念じながらとっても楽しい気持ちで見られましたといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてリエラジネームキノッピーさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。週刊ナイナイミュージック見ました、うん、おされカンパニーさんの衣装倉庫、過去のお衣装も大切に保管されているなんて初めて知りました、うん、また衣装さんの依頼以上のものを作りたいという情熱があるからこそあんなに素敵なお衣装が生まれるのだと感じました。いつかおされカンパニー衣装店とかやっていただきたいですねといただきました。ありがとうございます。ありがとうございま す, います。続いてリエラジネーム梅吉さんさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。週刊ナイナイミュージック見ました。ありがとうございます。ありがとうございます。おされカンパニーの特集でなかなか聞けない衣装のこだわりなど知ることができて興味深かったです、うん、あとトークコーナーでのゆいなのゆいなっぷりもさすがでしたといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。そう、1月17日にね、うん、放送されました週刊ナイナイミュージックにゲストとして出演させていただきました。 ありがとうございます。はい、トークパートでは衣装のお話をいろいろしてましたけれども、うん、ゆいなはどうでした？なんかさ、衣装めっちゃ気になってたのね。なんかさ、うんうん、1回しか着ない衣装とかどうしてんだろうってずっと気になってたから、うん、あ、やっぱこうやって倉庫にもう何数えきれないほどの衣装がバーって飾られてるんだっていうのを知れてすごい嬉しかった。あんなの見れないじゃない、ね、なかなかないよ。すごいよね、うん、めっちゃ楽しかった見てて。うん、私もさテレビで初めてそれを見たから、うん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 、そう、わこんな風にね衣装を管理してるんだとか、ねね、衣装へのこだわりとかねいろんなお話が聞けてね、わかる、すごかったね。なんか改めて本当にありがたいなって思ったよね。私たちもさ、ね、その衣装を着る時にさ、うん、毎回さ新しい衣装とか、うん、フィッティングの時とかにさ、うん、あーってなるじゃない。もうみんなの衣装がさ、ね、でももうねその一着を考えるためにももうすっごい莫大な時間をかけてね考えてくださってるんだなっていうのもね、改めてね感謝をね、うん、ねその意思もなんか受け取ってこうステージに立ちたいよね、うん、本当に、うんうんうん、ありがとうございます。ありがとうございます。ね、ゆいなはトークどうでしたか？どうだった？もうさ、さすがだなと思ったよ。どうだったって言っても本当に、ね、いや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 、バッチリ突っ込まれてたし ね、バッチリバッチリですよお優しい二人でね。そうですね、うん、そこではシェキラを披露させていただいたんですけれども、シェキラの衣装についてもでもね、うん、いっぱいお話しさせていただいて、ね、一緒にねニャンニャンポーズでね撮ってくださったんですよ、お写真を。素敵でした。嬉しい。ああやってどんどんなんかリエラの振り付けとかもさ、ね、こうやって広がっていくのがすごい嬉しくて、ね、皆さんもぜひ一緒に踊りたいです。やってください、ね、お願いします。シェキラのねパフォーマンスもぜひね、うん、何度でも見直していただければなと思います。はい、お願いします。はい、続きましてリエラジネームよっちゃそさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。リエラとサンリオのコラボが発表されましたね、うんうん、今年もきっと来るんじゃないかなとずっと心待ちにしていたのでとても嬉しいです、うん、前回コラボした1、2期生のメンバーに加えて今回は3期生のお二人も増えていて、うん、マルガレーテちゃんはアヒルのペックルくん、トマリちゃんはタキシードサムくんとのペアでしたね、うんうん、11人みんなペアのことお揃いのお衣装を着ていて可愛すぎますかわいい。皆さんはコラボイラストを見ていかがでしたか？特に初コラボだった3期生のお二人の感想が気になりますといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しかったよ、ね、本当だよね、かわいい、ね、いつ来るんだろうってさ、うんうんうん、心待ちにしてたから、そうだよね、来たね来たね。どうゆいな、これ予想してた？アヒルのペックルくん、予想はしてなかったよ。だけどでも意外だねって話したんだよね、トマトね。でもなんかアヒルのペックルくんってさ、夢は空を飛ぶこととかね、うん、あの
あの好きなことは歌うことと踊ることなのね。だからすごいマルガレーテちゃんとのそう共通点めちゃくちゃあって、うんうんうん、なんか相性いいねお二人のねポージングも可愛いなって思いながら見させていただきました。まるちゃんの髪飾りも ねペックルペックルシーになってて可愛 い。トマちゃんもじゃあ帽子そうなんですよ、ね、私はねもうね予想通りでしたよ。タキシードサムくん絶対タキシードサムくんだろうなって思ってたからさすがそうおやっぱりと思って来たか来たかってねでもねあの予想をはるかに超えた可愛さで、うん、ちょっとやられてしまいました。可愛い、なんかサンリオピューロランドにめっちゃ行ってたのねちっちゃい時から、うん、わかるわかる。あのだからすごい行きたくなっちゃってもうより一層ね、うんうんうん、サンリオ好きなのよ。可愛 いよね。可愛 いキャラクター多い。可愛 いし、うん、実際に会っちゃったらねもっと好きになっちゃうから。そう会ってたよね2期生ぞいいなって思いながら見てたよ。本当に可愛いの。いいな。いいないいな。私もさ、ね、うん、そうなんかグッズとかもさ、うん、すごい買ってたの私、うんうん、一人でそのプレミアムショップに行って、うん、今日はちょっとこれぐらいの金額までにしとこうとか思ってたんだけど可愛すぎて設定金額の 2,3 倍のグッズを超えちゃってそうなんか結構さトレーディングとかが多いからさ、うんうんうん、そうなんかもう分かんないじゃん中身が、うん、もうとりあえずいっぱい買っちゃうんだよねこれ多分皆さんすごい、ね、共感してくれると思います。いや分かると思う。いや可愛いんだよな、ね、今回も楽しみ楽しみ。またねコラボすることができて私もすごく嬉しいです、うん、バツマル君可愛い。かわいい顔ついてるよ王冠みたいなやつの、そうなのすごい可愛いの。でも目つきが ねちょっとねね鋭いところも似ててね可愛 いですよ。可愛 いね。可愛 いですよ。あ東京今日じゃん東京の調布パルコにて、うんうん、今日から2月12日までそのプレミアムショップで私たちのリエラとのねコラボグッズが発売されるということでちょっと皆さんぜひ調布のパルコにね、うんうん、遊びに行ってください、うん、行ってみてください。期間が短いので、うん、皆さんぜひ、ね、ぜひ行ってください、うん、よろしくお願いします。お願いします。はいそれでは続いてリエラジネームカボさんからいただきましたありがとうございます。ありがとうございます。異次元フェスアイドルマスターラブライブ歌合戦2日間本当にお疲れ様でした。ありがとうございます。私が印象に残っているのは2日目に披露されていたキャットスクワットです、うん、前曲から猫つながりで猫耳姿のヤブちゃんがステージに現れた時は可愛さと驚きで固まってしまいました、うんうん、練習の時の思い出や楽屋で見ている他のメンバーの皆さんの様子などお聞きしたいですといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてリエラジネームキダイさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございま います。異次元フェスで披露された楽曲の中で特に印象に残っているのは Day2 にヤブちゃんが参加していたアイドルマスターシャイニーカラーズのユニット放課後クライマックスガールズの曲キャットスクワットです、うん、私はリエラが大好きなのはもちろんシャニマスも大好きなので、うん、この曲の参加メンバーにヤブちゃんがいるのを見えて大喜びしてしまいました。めいちゃんは猫が大好きなのでこの曲はまさにという感じでしたね、うん、猫耳やぶちゃんがカメラに抜かれるたびに絶叫していましたといただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとどうよどうよ、ちょっとね前になっちゃってるんだけどちょせっかくだからね聞きたい聞きたい聞きたい。どうでしたか。いやなんか、うん、めいちゃんだからすっごくかっこいい曲かすっすごく可愛い曲どっちかでコラボさせていただけるのかなと思ってたんですけど、うんね、なんか想像を超えたもうなんとキュートキュートキュートな曲で、うんうんうん、あーこれをやるのかって思ったんですけど、うん、まあねあの他のねあのことこちゃんとかだったり、うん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 、相田さんだったりあきちゃんとねやらせていただいて、うん、本当に心強い3人と歌って踊らせていただいたので可愛 すぎたよ。もうねリハからねめっちゃ可愛いのよ、うん、でちょっとねヤブ自身はちょっと照れてんのよ、うん、入ったらなんかめいちゃんになれるから大丈夫って言ってたんだけど、うん、もうヤブの時めちゃめちゃ照れてやってんのよ。もうそれが愛おしくて愛おしくて忘れられない。いや聞いてほしい。だってこれリハーサル一人でやったんだもん。そうなんだよね。見ました。みんなに見られながらこっち向いてたし、なんかこっち向いてたよね多分。なんかみんながいる方のちょうど向く側だったね多分。そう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 。なんかねめっちゃ可愛かった。
これをね4人でやったらねもちろん楽しくていいんですけど、一、ね、人でね歌って踊ったのがね結構ね恥ずかしいよね。ドキドキでしたね。そうだよね。私はでもねヤブの猫耳をつけた写真をね携帯に入ってるんですよ。なんでだよ、皆さん見たいでしょ。これはヤブの許可が下りないとちょっと出せないんだよな。ダメ皆さんどんまいです。そうこの時にね、うん、なんだろうこの前なんか急にさゆりから、うん、なんかメッセージ来て、おおおでそれが深夜の1時とかだったの、うん、でなんかあなんかあったのかなと思って、そんな時間に来ることはあんまないから、うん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 、なんか悩み事かもしれないって神妙な面持ちでどうしたのって返信したらなんか動画が送られてきて3分4分ぐらいの、そしたらさゆりがこの私のねキャットスクワットをやってて実際にライブ当日に、でそれをスクリーンからさゆりが裏で見てて、それをさらに別の人が撮ってるっていう動画が送られてきて、違う、さゆのキャットスクワットやってる時に見てる、やばかったよね。やばかった。なんか私たちもうわ可愛いとかじゃなくて、もうそんなのをもう超えるぐらいのうわーみたいな雄たけびと、もうやばやばやばなんかやばかったね。やばいやば、一番びっくりしたのが、うん、そのリハーサルの時にね、こう椅子が2列ぐらいになってて、前の席と後ろの席があったの。さゆりんが後ろの席にいたから、こうみんながえさゆりん前行きなよみたいな、そうそうそう、前で見えるよみたいな、うん、うん、無理無理前は無理無理とか言ってた言ってた言ってた、私は後ろから見るのとか言って、そう言ってたわ。もうねもう限界だったよ。限界だった、限界を迎えてた。そう一回だけなんかそのリハ中に見れなかったこともあったのね、うん、その自分のタイミングとかもあってちょうどそこに、うん、で今さっきヤブが猫耳つけてやってたよみたいな、うん、誰かからの情報を聞いた左右、終わった私は見れなかったみたいな、もう絶望みたいなまあいいや、でも本番で一番可愛い姿私が一番で見るからみたいな感じだったの、ね、やばいよ左右、本当にすごかった、すごかった、熱量がね、うん、あの異次元だったよね。なんかねそう異次元だった、一人だけねあのちょっと別次元にいました。でもそうみんながね良かったよとかね、いやもうマジで可愛かった、私あれ最後のハーハーがめっちゃ好きなの。分かる分かる分かる、みんなさセリフみたいに言ってるじゃん、メイちゃんだけさなんかね息切れみたいな、疲れてる、超可愛いと思って、私知らなくて、うんうんうん、あのみんなであれハーハーってバテてるのをやるのかと思ったら私だけで、そう実際初めて4人でリハした時に、うん、あれ私だけしかやってないと思って、いやーあれが可愛いよね、あれ可愛かった、可愛かった、貴重なねあんな猫耳つけて可愛い曲をね、うん、パフォーマンスさせていただくこともないので、うんうんうん、すごく貴重な経験でした。そうだね、ミエラじゃね、なかなかなさそうだもんね、うん、え、あかねちゃんはどう、うん、この他のさメンバーとはなんかお話とかした？話しました。なんか、うん、こうちゃんと、うんうん、一人一人とお話しする機会とか今までなかったから、なんかあそういう意味でもすごいコラボできてよかったなって思ったし、うんうんうん、その鈴本あきほちゃんに関しては、うんうん、え、あきちゃんって呼んでいい？とかなんて、お話もできたりして、やぶちゃんって呼んでくれたり、いい、かわいい、みんなのね、猫耳とね、うん、写真撮れるっていうね、お写真撮ってるから、ね、それコラボした私の特権ですから、あら、マウント撮ってきてますみんなめっちゃ可愛かったね。いや、みんな可愛かっ た、それぞれなんかね、うん、良さがまた違ってさ、うんうんうん、ね、それもすごく良かったです。いや、良かったよ。そう、しかも写真撮った時に、うん、なんかさ、ないじゃない、こんな顔を近づけてさ、うん、写真を撮れることがないから、なんかことこちゃんとか私もほっぺくっつけて写真撮っちゃったの。あら、やだ、やばいよね、やばいよやばいよ、そうかわいい、うん、あと相田さんともね、ちゃんとおしゃべりしたのは初めてだったんですけど、うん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 、なんか相田さんと何話したかっていうよりも、うん、本当にずっと裏で雑談ばっかりしてて、それがいい、ね、一番いいじゃん、二、うんうん、人きりになる時間とかも結構長かったので、うん、たまたま、そう、でもなんか、もうなんだろう、私たちからすると、うん、アクアさんってもう大先輩じゃん、本当に、そう、だから話すときすごい緊張してたんだけど、うんうん、でも相田さん結構すごいラフに話しかけてくださって、優しい、めちゃめちゃ優しくて、わあ、すごい、いいね、嬉しかったですね、イエーイ、いいな、ね、私いいな、お話ししたがいいな、相田さんとめちゃめちゃ綺麗なお方でずっと見てるんだけど、ね、おしゃべりそんなできなかった、私も全然お話しする機会なかったね、うん、ねしたいな、したいな、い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 いな
本当にね、なんかいろんな意味ですごい貴重な機会でした、うん、ありがとうございます、ありがとうございます。皆さんたくさんのメールありがとうございました。ありがとうございまし た。それではここで1曲お届けしましょう。お届けするのはラブライブスーパースターリエラフィフスラブライブトゥインクルトライアングルテーマソング CD セキラに収録されていますリエラでファンタスティック。ファンタスティック絶対私だって一番君に似合うの。ファンタスティック絶対私だってビビビッとくるでしょ。選ばれるためにってあれもこれも頑張った言われたいの反逆。近況報告をメンバーのイラストや写真付きでお届けするコーナーです。本日の担当ははいヤブーよろしくお願いします。まず日記のタイトルはダジョ。私はこれだけでさなんか誰のことか なんとなくなった、うん、でもそれではイラストをどうぞ。はいチャランチャランチャランこちらです。わーこれはですね、うん、NHK さんのニュージェネの収録の時ですね、うんうん、にもうメイクがみんな終わった状態で裏で待機してたんですけど、うんうんうん、私がなんかさゆりがアイメイクを自分でしてて、うんうん、で、さゆアイメイクめっちゃ上手だよねってどうやってやってるのっていう話をしてたらなんかリユがそれをね耳立てて聞いててそしたら私はって聞いてきたの。私も可愛いでしょ、うん、っていうね、うんうん、であーリユリユ可愛いねってでこれで終わるっていうのがいつもの流れなんですよ。可愛いよくある流れだ。想像できます、うんね、なんかさ私もこうリエラ加入する前にその話をさこう、うんうんうん、応援してる側でこうよく聞いてて、うん、あ本当なのかなって思ってたんだけど、うん、本当でした本当でした本当なのよ。なんか誰かとこう写真とか撮ってると、うんうんうん、サク私はって可愛い可愛い。そうねそうなの。あるね、目パチクリしてこっち見てる時もねあるから、あるね。そしたら決め顔でね可愛いよ可愛いよいつも可愛いよ。本当に可愛いんだよ。本当に可愛いの。本当に可愛いんだけど。可愛い街の顔をしてるんだよね。キュルキュルのお目目で。そう。してる。可愛い。可愛い。そんな感じです。いつものリエラの日常だったね。本当に日常です。これがね。理由可愛いよっていうね。可愛いです。やばありがとう。はい。以上リエラ日記でした。ラブライブスーパースター有者放課後放送局リエラジ。ラブライブスーパースターからの。お知らせ。まずはライブ情報です。1月20日21日に福岡公演を開催させていただいたラブライブスーパースターリエラフィフスラブライブトゥインクルトライアングルですが、次は2月10日11日に武蔵野の森総合スポーツプラザメインアリーナで東京公演を開催させていただきます。また東京公演の有料生配信も実施いたしますので、詳しくは公式サイトのフィフスライブ特設ページからご確認ください。続いて音楽商品情報です。
5月15日にリエラが11人になって初めてのライブ、ラブライブスーパースターリエラフォースラブライブツアーブランニュースパークルのブルーレイメモリアルボックスを発売させていただきます。こちらのブルーレイメモリアルボックスを3月21日木曜日までに対象店舗にてご予約いただいた方には、早期予約特典としてフォースライブツアーのライブ写真を使用したユニットブロマイド3種セットをお渡しします。ぜひご予約を忘れなくということで、うおっと言っちゃったよ、うおっと言っちゃったよ、もうこちらにあるんですけど、はい、手元にあります。どうですか皆さん、かわいいねみんな、かわいい、かわいいね、顔がいいねみんなかわいい、ユニットごとにね色が出てていいですね、うん、こうやって並ぶと色違うの分かるよね、全然違うね、すごい個性が出てて、いいですね、皆さんぜひゲットしてください、お願いします。続いてスクフェス2の情報です。2月9日金曜日13時59分まで虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会のイベント、チョコレートは誰の手にを開催中です。イベント報酬 UR はあーんして上原あゆむちゃんです。バレンタインをテーマに、覚醒前は甘く、覚醒後は刺激的な魅力あふれる部員になっています。あゆむちゃんと一緒に最後までイベントを駆け抜けましょう。続いて雑誌情報です。現在発売中の日経エンタテインメント3月号では、掲載中のリエラのオン、今月号はクールビズスペシャル対談会としてページ数を増加してお届けします。いっぱい話しました。そうちゃん、そうちゃん、そう、リエラのね、うん、重大ニュースっていうのを、そう、10代の10がこう 10個の10って、うん、そう、うん、心に残った10個のニュースをみんなでお話ししました。いいね、本当にね、あの盛りだくさんで、もうページ数もすごいですし、たくさんインタビューを載せていただいているので、皆さんぜひ、あの面白いお写真もたくさんこれ、いい、ね、これ結構さ、いい、ね、そう、前のやつだからさ、うん、私のエビもすごいちっちゃくて、もっと、ほんと、そうなの、サクのエビでさ、わかるよね、だいたいいつかって時の流れがね、わ、ね、かる、そうなんですよ、ちょっとそこも注目、そこも、そこもちょっと注目していただいて、皆さんぜひチェックしてみてください。さらに週刊ヤングジャンプでは、あさって2月8日木曜発売後を皮切りに、3週にわたってリエラのグラビア特集をお届けします、うん、こちらもぜひチェックを忘れなく。そうじゃん、そうじゃん、告知もね、うん、写真でドーンって出てたけど、うん、そう、バレンタイン衣装を着て撮影させていただきました。そうなんですよ、皆さんびっくりしたんじゃない？ね、びっくりびっくり、みんな可愛かったもんね。いや、可愛かった、赤い、赤と、ね、ね、白の衣装で、いや、なんかメンバーカラーの衣装を着ることはあるけどさ、うんうんうん、ああやってみんなで色を統一して、うんうんうん、赤、そうかも、白で、ね、確かに確かに、なかなかないよね、なかなかないよ、みんな見なきゃだよ、これはね。そうです、絶対見てほしいですね。そう、内容としてはなんですけど、うん、2月8日の木曜日発売の週刊ヤングジャンプではセンターグラビアを掲載していただいておりまして、2月15日木曜日発売の週刊ヤングジャンプでは表紙関東センターグラビア掲載&特製ピンナップポスター付属、すごい盛りだくさんですね、うん、そして2月19日月曜日発売のウルトラジャンプさんではアザーカットグラビアが掲載されております、盛りだくさん、いっぱいじゃん、さ、毎週楽しみですね、うん、楽しみ、はい、続いて出演情報です。2月9日金曜日と16日金曜日放送の NHK ニュージェネにリエラが出演させていただきます。9日の回はシキラ、16日の回はジャンプイントゥーザニューワールドを披露させていただきます。これは1月15日出演した公開収録の様子となっておりますが、はい、公開収録は初めてだった、初めてだった、だった、どうだった、でもなんかすごい楽しかったんだけど、うん、難しいなっていうのが率直なんか、そうかな、やっぱカメラも意識しないといけないし、うん、でもやっぱさ、皆さんが見てくださってるから、もうなんかいろいろやりたくて、うん、皆さんに分かる、分かる、そう、だからすごいなんかもうどっちにも意識がいくから難しかったけど、すごい貴重な体験をさせていただいたなっていう感じでした。分かる、ね、イカ同分同分だよね、
かった。でもなんかこのリエラの多分さ、他の方もいらっしゃったね、リエラ応援してくださった方以外の方もいらっしゃったと思うんだけど、こうリエラの曲聴いてる時にこう手を振ってくださったりとかしてくださったのがすごい印象に残ってて嬉しかったです。実際にさ、公開収録とかでさ、リエラに興味を持ってくださる方とかも結構いらっしゃるから、もうあなたたちをリエラの本当だよね、魅力にね、染まれ染まれって染まれ染まれって思いながらね、わかるよ、しましたね。なんかね、いっぱいね再放送とかもするみたいなので、皆さんぜひ細かい情報をチェックしてたくさん見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いてリエラクラブ情報です。バレンタインを記念して2月12日から3日連続でバレンタインスペシャルムービーを公開させていただきます。ぜひチェックしてください。ということで2月12日からか、もうちょっとやな、もうちょっとだね。どんな感じだった、こうみんなチーム多分違う。そうなんだよ、そうなの、みんな違うね。どんな、ま、何作ったか内緒、何作ったか内緒だけど、すごいね、あの楽しくできたから、あの見てくださってる皆さんも楽しめる内容になってると思います。そうだな、私たちのチームもね楽しかったし、でもねちゃんともう真面目に、そうそうそう、すごいね最後のねデザインにみんな集中しすぎたっていう、ね、そこに注目しながらぜひ。ゆいなのチームのお菓子ねもらいました。あら、どうだ、なぎちゃんから美味しかった、めっちゃ、あ、ほんと甘くて、でもなんかすごい甘すぎない程よいのができましたよ。美味しかった。え、あかねちゃんは？え、すっごいなんか手の込んだ、ちょっと大人っぽいスイーツだった。見た、気になる、すごいよ。あら、ちょっと気になる、すごいよ。すごく、なんていうの、見た目も味も美味しくできましたので、いいな、楽しみ。そう、詳しくはね、ちょっと見ていただければと思います。お願いします。さらにリエラクラブオフィシャルショップにて会員限定の新商品を先行受注受付中です。ユニット衣装のブロマイドや特典付きブロマイドアルバムなど、今回も素敵な商品をたくさん用意しています。先行受注期間は2月13日お昼の11時59分までなので、お忘れなく。今回お知らせした全ての情報の詳細は動画の概要欄からご確認ください。以上、お知らせでした。ラブライブスーパースターゆいじょ放課後放送局リエラジ、そろそろお別れの時間が近づいてきました。ということで今週末はフィフスラブライブ、ドゥインクルトライアングル東京公演ですよ。皆さん、あっという間だ、でも本当ね、今回4公演しかないし、もうあと残り2公演ということで、もう本当に気合い入れて皆さんと楽しい、楽しい素敵な思い出を作りたいと思っておりますので、皆さんぜひ一緒に盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。最後に次回の放送情報です。次回2月13日火曜日更新予定の第155回放送は、ペイトン直美、鈴原のぞみ、ゆいな、さかくらさくらの4名でお届けします。それでは今回のラブライブスーパースターゆいじょ放課後放送局リエラジはここまで。お相手はウィーン・マルガレーテ役ユイナと、鬼塚とまり役さくらさくらと、ヨネメメイ役やぶしまあかねでした。それではラブライブスーパースターリエラ、ギフスラブライブ、トゥインクルトライアングル東京公演でお会いしましょう。バイバイ、バイバ何もない。